今月のミュージアム巡り、今月のミュージアム巡りは、大阪にあります、東洋陶磁美術館。これはセラミックですよね。要するに陶磁陶器磁器の美術館です。で、まあ、9月の23日から12月3日まで、この中国の陶磁を特集した展覧会がありました。これはどうして行ったかと言いますと、私はパリにちょっといたんですけど、パリにギーメン美術館という東洋美術館があるんですけど、そこにあった、中国の、陶器とか磁器を今度帰国するって書いてある。帰国するっていうのは日本のものなのかな、中国っていうんですけど、それを展覧会で見てきました。結構いろいろね、な形の陶器とかありまして、これはなかなか色も豊富でね、すごい面白かったですね。で、この大阪市立東洋陶磁美術館っていうのは、大阪の中之島の公会堂の横っていうかな、にあるんですけど、割と便利のいいところで、結構たくさん見れますので、ぜひこういうものに興味のある方はいらしてください。